まあ、今シーズン途中で、また怪我をしましたけど、まあ、それ以外怪我以外の試合はこう自分として試合に絡めているので、まあ、でもただそういった中で、まあ、チームの結果に、勝ちに結びつくようなパフォーマンスはまだまだできてないのかなとは思います。まあ、ただそんな中でも、ウィングバックであったりとか、サイドバック、センターバック、まあ、3のセンターだったり4バックのセンターバックだったりいろいろなポジションをやらせてもらっている中で、まあ、さっきも言いましたけど、まあ、もっとこう結果を左右するようなプレーができればよかったかなと思ってます。やっぱりここサポーターと一つになって戦えているのが、大きな要因かなと思います。もちろん声出しはできないですけど、そういった中でも、サポーターの熱量だったりっていうのは、まあ、拍手であったりとか、気迫から伝わってきているので、より、一つになって戦えているのかなっていうのはすごく感じます。まあ、残り試合厳しい状況は変わらないですけど、まずは、試合に出る選手が 100%、120%、まずは出すことが重要なのかなとは思います。まあ、もちろん戦術とか、いろんなことはありますけど、まあ、そのまずそれ以前に自分たちが戦う気持ちっていうのをもっと強く持っていこうよっていうことだったり、勝ちに対してもっと貪欲に、なっていこうよっていうのは話しています。誰かがこう諦めているような素振りっていうのも一切なく、みんなが前を向いてやれているので、もう本当に結果は出てないですけど、チームとしては少しずつ前進できているのかなとは思います。まあ、個人としては、自分のスピードであったりとか、フィジカル的な部分をもっともっとチームのために出す局面を増やしていければいいかなと思います。守備であれば、対人で負けなかったりとか、攻撃の部分ではもっともっとこうアグレッシブに推進力を持って出ていって、ゴールであったりアシストで、数字としてチームの結果に関わることができればいいのかなと思います。